皆さんが食べてる農産物ほとんどが化学肥料というものを使われてます。化学肥料を作る工場ってよく爆発起こるんですよ。自分たちの体を守っている微生物を全部取っ払ってるんですね。有機農業なんか現実的じゃない。無農薬で野菜なんかできるわけない。日本は第3位のですね、農薬大国です。皆さんの学校の校庭大丈夫ですか？なんであんな草生えてないの？気がついてみたら我々は自然界と戦争をしてきてるわけです。それがアグロエコロジーという考え方です。こんにちは、浜飛びかりです。こんにちは。今回の動画は私たちが夫婦でお世話になった兵庫県の丹波市のホストさんの動画になります。はい。で、兵庫県の丹波市っていうのが有機農業の町みたいな感じで言われてて、で、その僕らが泊まったホストさんはその有機農業の町のパイオニアみたいな存在で、有機農業をその町で始めた第一人者みたいな感じの方で、僕らが滞在してる時に有機農家の集まりかな、有機農家を目指してる人とか、有機農業をやってる人が集まる場所にちょっと参加させてもらって、で、そこでその僕らのホストさんが講義みたいな感じで、有機農業とは何かとか、農業と戦争のどんな関わりがあるのかとか、あとアグロエコロジーの考え方についての講義をされてて、で、それがすごくいい内容だったので、今回はその講義の動画になります。はい。有機農業とかアグロエコロジーという考え方、興味がある人はぜひ目から鱗の話がたくさんあるので興味ある人は見てください。どうぞ。ですね、なんか最近ね、ウクライナのこととかイスラエルのこととかね、たくさんちょっと戦争の話が出てて、でそれに絡めてですね、この我々が食べてるこの農産物ができてる農業と戦争がどういうふうに関わってやってきたかみたいな話を今日はやりたいと思います。今日はアグロエコロジーのねセミナーの第3回目というふうになります。前回はね有機農業で世界を食べさせていけるかというような話だったんですけど、今回ちょっと戦争や兵器に絡めた話をしたいと思います。うちはですね、ここからちょっと離れてます市島町で、有機農業をしてます。でうちにはたくさんお手伝い来てまして、今日ここに3名いますけど、常にですね、ウーフという団体からいろんな方が手伝いに来ます。年間約15カ国45名ぐらいの人がうちの農場に手伝いに来てます。で先週ね、実はイスラエルの人が来てたんですね。これが正面のこの女性なんですけど、ロッテムさんなんです。でここのねちょっと見えますか、黒いひげの人ね、この人も実はイスラエルの人で、イスラエルの人だけじゃなくて実はイスラム教の人も来ます。今年の年末にはですねマレーシアの人が来てて、でこの人はなんか盛んにイスラエルの悪口を言ってて、で今度はイスラエルに過ぎたら今度イスラム教大変やみたいな話をしてて、私としては別にどっちに味方につくわけじゃないんですけど、話を聞けば聞くほど大変やなという感じです。イスラエルの人はね、去年冬に来た時はうちの鶏舎が倒壊したのをね修繕を直してくれて、でえらい仲良くなったんですけど、これいただいたんですね。これね、これはユダヤ教のね人たちがかぶるやつなんですね、これね。はい。でこれをね、これはね多分ね非常に貴重なものだと思うんですけど、これはなんかこう友情の印ということでこれをいただきます。でさっきの正面に座ってた女性なんですけど、一緒に農場で作業してたら突然サイレンが鳴ったんですね。農村ではよくサイレン鳴るんですけど、これは消防のサイレンで火事が起こった時にね、うーって言うんですよ。でその火事の音を聞いて、私ももともと消防団のボランティアの消防団やってたんですけど、もうすぐ行かなきゃいけないんですね。で彼女なんか飛んできて、で彼女がうーって言うけど、これなんやって言うから、火事やって言うたら、彼女がこのサイレンね1日に10回以上うちおったら聞きますと。何のサイレンですかって聞いたら、ミサイルが落ちるサイレンです。彼女言うんですね。でそれが日常茶飯事で、俺はテレビで見とったらガザ地区とか辺でやっとんちゃうのと、あんたらの住んどるとこもなんかあんの言ったら、私の友達が大学行く途中に
なんか突然ゲリラに襲われて撃たれたとか、もうそういうことが日常茶飯事にあるということなんですね。まあ彼女のその日常的な生活なんですね。だから彼女はもうそれがもう嫌で嫌でしょうがないから、もう国にいるとストレスが溜まってしょうがないと。それで日本に来てなんかうちの農場で手伝ってるみたいな。彼女がこう思ってたのは、彼女は絵を描くのが好きで一生懸命絵を描いてくれてですね、うちの家の絵を描いてくれてですね、それをまあもらったという次第なんですね。でどういう関係でその農業と戦争が関係したかというような話なんですけど、今から多分画像が出ると思うんですけど、実を言うとですね、皆さんが食べてる農産物ほとんどが化学肥料というものを使われてます。で化学肥料がどういうふうに発明されているかということを申しますと、化学肥料はね、実はね、もともと爆弾を作ることを目的としてできたわけですね。ヨーロッパでは戦争があってですね、イギリスとかフランスにはですね、火薬の材料がたくさんあったのにもかかわらず、ドイツには化学の材料が常々不足しとったんですね。でこの化学の材料を作るのに窒素というこの物質が必要なんですけど、窒素空中にもなんぼでもあるんですね。でこの窒素を、はい、これ化学肥料ですね。化学肥料が人気なのはね、なんでかっていうと軽いんですね。有機農業はやっぱりお年寄りの人はね、堆肥とかね運ぶの大変なんです。でこの化学肥料が軽くて、で作物もどんどんできるということで化学肥料がどんどん使われてきたと。で実は化学肥料で悪いことだけじゃなくて、化学肥料が発明されたおかげで実は人口が増えたんですね。これ見たら化学肥料が発明されてどんどん増産されると同時に、実は地球の人口も増えてきた。これは食料を大量に作ることができるようになったおかげというようなこともあります。で、化学肥料をもともと考え出したのがですね、このさっきから言ってますドイツの、ハーバー博士という人がですね、考えたんですね。もともとリービヒという人がいまして、ヨーロッパにね、この人が人間の栄養の中で必要なものがあって、その物質を食品の中で提供して、その中に土の中にそれを入れて作物を作って、それを食べれば人間はそれで健康で生きていけると。でもそのハーバーさんが一番最初に、なぜこれを作ったかって言ったら、実は爆弾製造で作ったんですね。でドイツ軍は空中にある窒素を固定することによって、爆発物を作って、でその爆発物を作ることによって、実は英国に対抗して、戦争することができた。ところが戦争が終わった後ね、せっかく発明したこれが無駄になることがあったんで、じゃあこれ化学肥料として使えるんじゃないのということで始まったのがこの化学肥料というものです。で化学肥料ね、だからね、よく考えたら化学肥料で化学肥料を作る工場ってよく爆発起こるんですよ。あちこちで起こってます。なんでかって言ったら化学肥料自体が爆弾使えますから。でこれ警察署が出してるやつね、これ見たら爆弾何に使うのに書いたら肥料って書いてあるんですよ。あれ化学肥料のことです。化学肥料で爆弾も作ることができるというね。それは何でかというと、もともと爆弾作るためにこの化学肥料の技術というのが生まれたんです。でこのハーバーとボッシュさんという人がこう考えたんですけど、この2人は爆弾製造を考えたにもかかわらず化学肥料を作ったということが大きな貢献となり、ノーベル賞も取ってます。でも研究者たちはただ単に植物に必要な栄養分のみを考えて、実は土の中にいる微生物とか周りの生物、生態系のことは全く考えずにこれを生み出した結果ですね、実は化学肥料をやることによって土の中がどんどん変化するということが起こってきたんですね。もともとは植物はね、微生物が周りにいて、で有機物をやるとそれを餌にして、でそれをまた分解して植物に与えたり、植物はまた微生物を育てるために自らの体からどんどん栄養分を、微生物に与えて、お互いに共生関係があって、生まれてたんですね。ここに化学肥料を与えちゃうと微生物は自分たちの食べるものがなくなっちゃうんですね。そうすると土の中の状況がどんどん変わってくる。
それだけじゃないんです。土の中に住んでる微生物たちは、中にはですね、害虫の卵を食べてくれるものやら、それからですね、有機物が落ちたら分解してくれるものやら、病気や病原菌やいろんなものをですね、植物から守ってくれる働きがずっと微生物にはあったんですね。ところが化学肥料をやることによって彼らは餌がなくなってしまいますから、どんどん個体数が減っていってですね、微生物の数が土の中から減少するということが起こっているんです。皆さんですね、あまり微生物ということを考えてないですけど、この微生物というのはですね、人間と植物と動物と、それから微生物、目に見えないですけど、この目に見えないものがいるおかげで我々は実は生活が成り立っています。例えばですね、この体の表面には大量の微生物が住んでます。これは自分たちの体を守ってる。ところが我々はですね、強い消毒剤を持った石鹸でいつもこうやって洗う。実はこれね、自分たちの体を守っている微生物を全部取っ払ってるんですね。で、共生関係がどんどんなくなっていってるわけです。共生関係がなくなることによって、実はいろんな病気が人間の中にアレルギーとかですね、そんなものができ始めたんじゃないかなということをですね、最近の科学者は言ってます。で、人間と微生物の関係ですね。例えば微生物は有機農産物は化学肥料も農薬も使わないですから、この農産物の周りにはたくさんの微生物がついてます。それから畑でね、家で作った畑から持ってきた農産物もたくさん微生物がついてるんです。これはばい菌じゃないんですね。この中には有効な菌がたくさん含まれてまして、これを体の中に取り入れると、自分たちの腸の中にも土の中で有効に働いている微生物を増やすことができるんですね。それでまた実は昔はこれをうんこでやると、うんこを出すとこのうんこがまた肥料になって有機物を分解した、生物がまた増えて、でそいつらがまたこう戻って体の中を守ってくれる。つまり土と植物とそれから微生物、お互いがこう関係し合って助け合って我々は生きていた。だからところが微生物のことがよく分かってないもんやから、もうそれは無視して、とにかくばい菌は汚いから手を洗ってもできるだけ土や汚いものから遠ざけようとする。遠ざけようとすればするほど微生物は自分たちの体の中から減ってくるから、当然抵抗力がなくなっていって自分は病気になりやすくなる。だから本当は我々もっと土に触れたり、それから微生物が豊かな畑に触れたりして微生物を体の中に養ってですね、その中で共存関係を実は作っていかなきゃいけないんですね。で、化学肥料はそれだけじゃないです。化学肥料は水に溶けやすいという性質を持ってますから、植物もぐんぐん育ちますけど、これがどんどん畑から漏れ出して、で、河川やそれから海を汚してるんですね。そのおかげで、実は魚にも影響が生まれているというふうに言われています。で、これが、農薬化学肥料を使った微生物がほとんど失われた土と、それから微生物の働きによってお互いに助け合っている土の関係をこう表しています。で、こういったことのおかげで抵抗力のなくなった植物、この植物には虫や病気がたくさんつくようになった。それで、必要になってきたのが農薬なんです。よくね、農家の人に、一般の農家の人に聞いてみたら、ほとんどの農家の人が有機農業なんか現実的じゃない、無農薬で野菜なんかできるわけない、お前らやってみたらわかるでしょと。でそれを聞いて、大体皆さん畑でやってみると生態系のことや土のことが分かってないんで、いきなりやると虫がたくさん出てくる。なるほど、プロの農家が言う通りや。違うんですよ。土の関係をちゃんと考えないでやるとたくさんの病気や虫が出てくるんです。これを考えた上で、土のバランスを取りながら作物は作っていかないとできない。で、農薬をどんどんこうやって振っていくと、この害虫たちには農薬に対する耐性が生まれてきて、で強い農薬をかけると虫が耐性ができてきて増えてくると、より強い農薬をかける。より強い農薬をかけると、さらに虫たちはそのより強い農薬の耐性ができてくる。こうやって追っかけっこになって、
追っかけっこになることによってさらに農薬をかけることになる。気がついたら自分たちの体にも返ってくる。これはいかに農薬がですね、体の中で生物濃縮するかということなんですけど、こういったその化学物質を大気中に流すと微生物がそれを食べて中で吸って、でこれを食べたその小さな魚たちが体内に溜めて、体内に溜めたやつがさらに、倍増して結局それを食べた人間に返ってくるということね。昔からね、神土富士という言葉が日本にはあります。神土と神というのはね、実という意味です。土というのは土ということです。これは2つにあらず、自分たちが土である環境を汚せば回り巡って自分たちの体に返ってくる。土と人間の体と健康というのは一体化してるんです。環境を汚せば汚すほど結局巡って自分たちの体に返ってくる。これが神土富士とこういうことなんですね。水俣でも同じようなことが起こりましたね。化学工場から排出された水銀、これを食べた漁師さんたち、これが水俣病になってで、莫大な影響を及ぼしたにもかかわらず、政府や工場はこんなことは関係ない、昔から風土病であったんやというようなことを言ったんですけど、結局その汚染した化学物質がこれ大きな原因になったということが分かります。で、生態系の個体数もどんどん減ってます。それからコープスネンハさんがよく言ってるこの豊岡でもですね、コウノトリが絶滅の危機を瀕して、死んでしまったということも起こったわけですね。ところが今回復して、実は市島町にもやってきたんですね。私近所来たんであまりにも嬉しくてね、こうやって映してね、もうなんかひょこひょこ道路歩いてるね、後ろから追いかけててパキーと打ってた、またなんかひょこひょこ歩いてて、しばらくずーっとねついていったらね、なんかね鬱陶しいか知らんけどファーッと飛んでみてはい、はい、このさっき説明した農薬なんですけど、これもね実はね兵器を前提として出来上がっています。これは農薬の前身としてあったのが毒ガス攻撃なんですね。第一次世界大戦中にですね、もう兵器が開発されてですね、お互いに銃を持って撃ち合うということになった時にね、みんな銃で撃たれるの嫌だから、ここ穴掘ってこうやってこう隠れてこう撃つでしょ。ほな隠れてこう、今ウクライナもそうですけど、隠れてこうやって撃ち合いしとったらいつまでたってもね戦争終わらへんのですよね。そしたらどうすんのか手っ取り早いからしたら、毒ガスみたいなやつの塊を相手の塹壕にポンと投げるんですよ。ほんならシューッとこう塹壕に隠れとるところの人らにこう散りばまれて、そこにおる人がみんな死んでまうでしょ。これを考えたのが毒ガスで、実はこれ考えたのがさっき化学肥料を生み出したハーバーさんなんですよ。この人がねこの毒ガスを考えた人なわけなんですよ。ほんでハーバーさんは実は戦争を終わらせた方が平和のためになると思って考え出したんですけど、これも彼が考えた一番最初の戦いで一気にね5000人ぐらいの兵隊がもう死にました。で、これはね実はいろいろ諸説があるんですけど、ハーバーさんの奥さんは平和運動家で夫がそんなことしとるということに抗議して自殺しはったそうですね。夫言うこと聞かへんから、もうこんなことしとったらあかんと言ってもね、夫言うこと聞かへんから抗議で自殺しはったら、最近の諸説によると実は旦那浮気しとって、その浮気しとったねに抗議の意味があったんちゃうかとかいろいろあるんですけど、通説としては抗議をして自殺したと言われてます。でこうやって虫の抵抗性ができればどんどん増えるという、こういうことを繰り返した結果どうなったか、日本は第3位のですね農薬大国です。で、気がついたらですね EU の農薬基準の100倍とかですね、えらい量なんですね。これねもうこれ農薬だけじゃないんですわ。もう放射能もそうやし PFAS もそうやしね。ほんでうちの農場にね農薬の会社の人の新入社員みたいな人が手伝い来たんですよ。ほんでね農薬は科学的に調べてますからと厚生省が言うんですよ。あ、そうですかと。多分日本人はであればヨーロッパの人よりも農薬に対して100倍ぐらい抵抗力があることやね。同じ人間じゃないんやね。日本人はなんかもう超人的なんやね。せやないとこんなことになるわけないでしょって言ったら黙っとって何にも余裕へん。
ね。で、もう一つのね、大体近代農法の3点セット、一つが化学肥料、もう一つが農薬、それから除草剤です。この3つが生み出されたおかげで大量に食料が作れるようになったのと、それから、工業化が進めて豊かな社会になってきた。これは確かです。昔ね、田んぼでは除草剤使われてない時代、私有機農業始めたばっかりはね、手除草いうのやってましたけどね、これもう大変ですわ、真夏の中で。もうほとんどね、田んぼの仕事の 70% ぐらいは除草やったんですよ。これをせんでようなったがために余剰な労働力が生まれて、でその余剰な労働力があるがために、農村からたくさんの人が都会に移住して、これが工場で働いたり工業が発展してきて、我々は豊かになった。これは本当の話です。でもね、その結果、たくさんの被害が土の中であり環境の中に起こってきたということなんですね。でベトナム除草剤の前なんですけど、これはベトナムで起こったこの除草剤ですね、オレンジエージャントなんですけど、ベトナム軍はなかなか武器もないですから、アメリカ軍に勝つためにジャングルの中に隠れてる。で夜はアメリカ軍がキャンプで寝そうになった時に行っては襲撃すると。ほんで行って襲撃すると、追いかけていくとまたジャングルの中に逃げていくと。ほんで昼になるとじーっと息を潜めてる。ほんで夜になるとまた襲ってくる。そんなこともね、毎日繰り返されたらね、アメリカ軍の兵隊もだんだんしんどくなってきて、もうねノイローゼになってくるわけですわ。もう何のためにこんな戦争しとんやろとな、もうやめて帰りたいわいう人も出てくるんですね。そこでアメリカ軍が考えたのは、彼らが潜んどるジャングルを全部殲滅したらええわと。上からザーッと農薬かけて薬撒いてもうたら葉っぱも全部枯れてもうて、ベトナム人がどこへ隠れとるか全部わかるかなと。これで始まったのがこの除草剤です。これを撒いたおかげで今でもベトナムではたくさんの奇形児が生まれてるわけですね。一回破壊された環境はそう簡単には戻らない。で、これをやってた会社が実は有名なこの除草剤の薬ですね、ランドアップなんです。はい。ほとんどの国ではどんどん禁止されたりですね、国によっては多額の賠償金を取られるようなことになってですね、これを使うことが控えられるようになってます。ところが日本ではこれは野放しにされてましてね、1時までもね、私農協行ったらね、橋本さんこれランドアップ買いませんかって、はぁって有機農家の俺になんでこんなもんするのふざけるなよと。ランドアップね、皆さんね、これ農場だけじゃないですよ。皆さんの学校の校庭大丈夫ですか？なんであんな草生えてないのね。それから墓なんで草生えてないのあれね。私の友達有機の兵庫県有機農研究会の事務局の淡路のお寺の奥さんがおったんですけど、私の家のお寺さんは無農薬ですって言ってましたよね。わかります？寺いっぱい使ってんのよあれね。だからね、見てないとこもこうやって使われとるから、こんな除草剤で農家の話したから私ら関係ない思ったら大間違いですよ。公共施設にもこんなんいっぱい使ってますから、見えないところでこんな物質が漂ってると思わなかった。そういうところも注目して、もう小学校でももう校庭で使われることを知ったら、もう校長先生言うてやめてくださいと。もうこんな学校私の子供なんか行かれへんですよ。こんなランドアップもともとはランドアップ使うグリフォサートというやつですけど、もともと何に使われてるか、産業用のこの洗浄剤ですから、なんかこんなパイプにいっぱいこびりつくでしょ、汚いこう塊みたいなやつ。それをね、洗浄しようとどんな大変か分かるでしょ。皆さんもトイレ掃除しとったらね、それをジャーッと流す強烈な薬がこれグリフォサートなんですよね。でこれを畑やらあちこちに撒いとるわけです。研究者によってはこれは発がん性あるとか、それから子供の生育に問題があると、こんなこと言われてます。でこういった3点セットの農業がどんどん地球上に広がって、気がついたらあっという間に緑豊かな森や、それから平原が単品の大量の麦やトウモロコシを作る農場に変化していったんですね。これは私がカリフォルニアに行った時の写真ですけど、もう延々にですね、もう地平線の端っこまでずっとこう畝があるんですね。
ほんで除草剤使ったら草も生えるんですから、どんどん水は蒸散していきますからね。蒸散していったらまた下から汲み上げて水をだんだんやる。ことはもう水不足ですね。でカリフォルニアの宿泊施設ですね、ユースホステル行ったんですけどね、シャワー浴びるのにね、コインがいるんですよ、コインがね。でコインでこうやってやったらシャワーがじゃあ出るでしょ。こうやってこうシャボンでこうやってやっとったらコイン切れるんですよ。おーとか目がおーとか言うて、コインとか言うて、またコインもらわなあかん。大変ですよ、もう水のないところはね。これが農業が原因で水がなくなってるということが起こってる。でこれね、カリフォルニアに見ました。いちご畑ですよ、これいちご畑。もうね、谷のね全部がねマルチが張られていちごばっかりですよ。でここに不法のメキシカンが雇われてるんですけどね、もうほんまに最悪の環境汚染というふうに言われてるんですね。皆さんちょっとこうテレビとかで農業農村でなんとなく緑産業というふうなイメージがあるんですけど、実はもう現実的に何が起こってるかって言ったら、こういう化学物質をたくさんぶちまけたためにですね、あちこちの農村とかが環境が破壊されてるということを認識しなきゃいけない。これはうちでいつも飲んでるコーヒーなんですけど、森のコーヒーとか言うんですけど、このアントニオさんは実はコーヒー豆の原産を見たらジャングルの中の低木の植物であることを発見して、ほんならジャングルで育った方がええんちゃうかということで、ジャングルの中で、コーヒーを育て始めたらよくできるようになる、ね、我々は今まで教えられてきたのは、農薬や化学肥料がないと十分な食料も調達できなくなるし、人口も飢えてしまうかもしれないとね、と言われながら、気がついてみたら我々は自然界と戦争をしてきてるわけです。皆さんは認識がないかもしれないですけど、化学肥料をぶちまけることによって微生物を殺してるんですよ。農薬をぶちまけることによって昆虫たちを殺してるんですよ。そして彼らは今イスラエルとパレスチナに起こったの一緒ですわ。仕返しにまたどんどん増えて体制ができてまたやってくるんですよ。やってきたやつに敵やとか言ってまた攻めてるんですよ。除草剤もそうですよ。草なんか生えてくるのが当たり前なんですよ。草の種があって生えてくるのが当たり前なのに、それを殲滅するんですよ。草一本もあってもいけないと。なんで小学校の校庭に草一本あったらいけないんですか。なんか子供が怪我するんですか。そんなんでなんか問題なんですか。なんで草が全くないところを作らないかんのですか。そういうことを考えなきゃいけない。もうばい菌が怖いとか、もう虫が1匹も部屋の中入ってもうたら困るとか、ほんで虫もね、家でこうやってシューってやっとるでしょ、フマキラ。あれも農薬ですよ。皆さん薬品会社が作った安全な薬品とか思ってるかもしれないですけどね、ゴキブリとか出たら新聞紙までパチンと叩いたらそれで終わりですよね。そんでなんで家のね農薬だらけにせなあかんねんと思いますよね。はい、そういったことも含めて、もう我々は自然と戦争することはやめなきゃいけないです。それがアグロエコロジーという考え方ですね。自然と仲良くして、しかも食料を十分調達する方法をこれから考えていこう。これがアグロエコロジーというものが目指すというところです。ご清聴ありがとうございます。